無事にチェックインできました。なんだそれ。おはようございます。ジムに行きます。朝から頑張ります。パッキング中。りゅうちゃんちとお別れしてバス停に向かいます。バスオフィスに着きました。バスはここから出るみたいでした。時間までだいぶ時間あるので編集します。 KFC があったのでここで朝昼ご飯食べます。ランチバーガーセット2つ頼みました。ドリンク付きで。ちょっと薄いねー、ちょっと思ったよりもこんなもんなのかな、ね、値段は2つで2000円くらいで、値段もまあ日本と同じくらいかな多分。いただきます。どうぞ。うん、うん、これ美味しいね。お互いにだいぶ作業をため込んでるのでやります。そろそろ時間なんでバスのオフィスの方に来ました。バスまあ 4,5 時間だと思うんですが、頑張ろうってことでヨーグルトは桃か、俺はナッツ買いました。ヨーグルトはチョコレート味っていうのを買ってみました。中はチョコレート、チョコチップ入ってる。そのまんま。雨が降ってきてしまいました。今日中にアルシャつけるかな。はい、バスが来るまでちょっとどれぐらいかわかんないけれども、とりあえず23カ国目ケニアでした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。まあそんな疲れずか、リュウちゃん家にお世話になったおかげで。そうだね。うん、どうだった。うん、なんかやっぱり一応アフリカ大陸にモロッコとエジプトは入ってて、一応大陸的には3カ国目だけど、やっぱりケニアに来て一気になんか思ってたアフリカ感がすごく。まあそうだね。エジプトとモロッコはどっちかって言ったら中東というか、うんうん、イランとかさ、オマーンとか、ね、あの辺と雰囲気に来た中で、うん、一気にタンザニア、まあタンザニアが俺らのアフリカって感じのイメージだったけど、うん、それにすごい近づいたね。うん、うん、まあまずは天気かな。ちょっとそうだね、多分日本でも報道されてるみたいだけど、まあタンザニアとケニアが雨がすごくて洪水みたいな。うん、まあ、確かに道路は何、水浸し。そうだね、ボコボコ道路も壊れてたり、まあ、夕方以降は基本雨とか、今も降ってきたりとか、ね、やっぱり毎日雨は降ってて、まあ、でも直接的ななんかダメージはそこまでなかったよね。まあ、停電断水ぐらい。あ、そうだね、エレベーターが動かないとかさ。はいはいはい。まあ、それぐらいで、そのなんか家が水浸しとかまではなかったり、うんうんうん、車も普通に通ってるから、うん、まあまあまあって感じ、うん、安全では俺らのところはあったけどもね、ちょっと他はニュース載ってないし知らないけれども、うん、 そうだね、まあ、それがまず第一だった。あと日差し強かったね、うん、意外とエジプトであんな日焼けしたのにさ、ね、また日焼けしたもん。見えない日差しがね、そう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 、強い。曇りでもすごい強い、うん、そうだね。まあいい旅させてもらって、まあ、キスムと、うん、あとナイロビちょっとかな、まあ、軽くローカルっぽかったり、まあ、したけども、うん、まあ、まだまだそこまで分かってないもんね、ここの面、うん、まあ、まあ、すごく都会だなっていうのと、ナイロビは特にそうだね。う、うん、まあ、タンザニアでもう少し、まあ、なんか地元のお店とかに行けたらいいかなと思ってるから、はい、まあ、リュウちゃんにも会えてよかったし、うん、ザンドルにも会えたしね。で、ザンドロのおかげでキベラスラムにも行けて。そうだね、すごく印象に残ってるし、うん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 、なんかスラムのね、インドでもスラムには行ったけど、やっぱりお家の中まで入ったり、そこに住んでる人にお話聞くと、やっぱり印象もすごい変わるし。そうね、って感じ。勉強になりました。はい、10日ぐらいかな、どれぐらいいたかちょっと忘れない。もうちょいいたか、2週間ぐらいかな。うん、よかったね、よかった。また、うん、また来れたら来ますということで、はい、
このままタンザニアのアルーシャに向かいます。これじゃない？これだね、多分。来た来た来た、いいバスだね。以上、記録残しでした。バス乗りました。三席シートで一番前の2つは足りました。まあまあ広いです。ライブ配信してる人がいたり、音楽が爆音で流れてたり、タンザニアっぽくなってきました。バスは広いけれどもこんな感じ。渋滞がすごくなってきました。ゆっくり進んでます。国境に着きました。とりあえず急いで頑張ります。はい、なんとか国境を越えてきました。詳しい話は後でします。バスの重量測定がありました。オーバーしてるみたいなので、優雅を含め重そうな男性陣はバスの後方へ行きました。アルーシャ到着しました。歩いて 800m 行きます。寝れた？よかった。まあ意外と暗いけど、アルーシャの街はまあある程度安全なので歩けるって感じです。アルーシャバックパッカーズ、以前泊まったことあるやつです。2人とも無事にチェックインできました。なんだそれ。部屋はもうコンパクトですね。ベッド、心とこれだけ。ゴミ箱のペイントはマサイかな。屋上にあるバー兼レストランに来ました。はい、ってことで24カ国目タンザニアに無事着きました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。バス全然撮ってないので、まあ、感想程度に2人で話します。久しぶりの陸路国境越えじゃない？そうだね、マジで久しぶり。超久しぶり。飛行機で飛んだり。いつ以来か分かる。多分イランとかで、アルメニア、イランとかそれ以来。あ、そんなことないわ。スペイン、ポルトガルもバスター。すいません、嘘つきました。最近でした。そうだね。まあケニアのバス停はちゃんとしたバス停じゃなくて、バスオフィスだったから、うん、もうなんかただ通過みたいな。だから、うん、来た瞬間に早く乗れみたいな。そうだね、もう走って乗り込まないと置いてかれそうだった。すごい言われて、まあ座りゴールもわかるから結構言ったら、いやまあそういうことじゃないんだみたいな。多分言わないとただただ嫌な思いだけするんじゃないかな。英語もみんな喋れなかったし、バスタンザニアだったね、だから英語は喋れないみたいな。まあでも全然、まあ、タンザニアっぽいバスだなって感じで、いいバスだった。うん、ね、よかったよ、3列、うん、広めでバックパックも近くに置けるくらい余裕もあったし、うん、まあ音楽うるさいかなぐらい。まあ最初はね気になったけど、気づいたら寝れるくらいだったから。あ、よかったよかった。全然、うんうん、慣れたら大丈夫。そうだね、うん、一応ダルエスサラーム行きで、まだまだアルーシャ途中強バスで大変そうだけど、で、国境に着いたのが8時半ぐらい、うん、まあ、もうその時点で、まあ、ナイロビの渋滞、あと途中道がずっと1本だから、うん、まあ、そこまで抜かすこともできなくて、うん、まあそれぐらいかかったらしくて、8時半に着いて、まあ、普通にあの出国入国の手続きをしてたら、うん、ビザがアライバルビザで取ろうっていうことだったんで、まあ、そこのオフィス内にある銀行でちょっとなんかしてくれみたいな言われたら、銀行の人がいなくてちょっとトラブってね、うん、そうだね、まあ、全然お金をただ銀行で払って、それでなんか紙をもらってみたいな、そういう手続きだったみたいだけど、ご飯食べに行っててできないと、うんうん、でセキュリティに電話してくれって言っても電話が通じなくてっていうことで、やばいみたいな、バス待たせてやばいやばいってなって、ね、一応なんか国境にそのバス会社の人がいたんだよね、いっぱい、うん、でなんか荷物を見とくからそれでチップくださいみたいな人ではあったりするけど、それでその人たちもあたふたしながらやったけど、結局もうその国境のイミグレーションの人がなんかもう手続きしてくれてその人いないけど、うん、っていうのをバスが多分俺らのために1時間ぐらい待ってくれて、そうだね、だいぶ待ったよね、もう置いてかれちゃうと思ってたから、うん、まあ俺は座り語分かったからめっちゃ電話で言ってた。
外国人2名がビザでトラブってまだまだ国境のここから出れてないってずっと電話してて、マジやべえみたいな、でもまだだからって電話ずっとしてた。ありがたいね、でもそうやって連絡をして。そうね、そうね、うん、でなんか他の乗客が多分スタッフに文句言ってたみたい でそんなにあるんだったら前の外国人に言えよみたいな、あいつスワヒリ語わかるからあいつに話聞けよ、こっちは嘘ついてないんだとか言ってて。あ、そうだった、うん、まあ、みんな多分俺らと話すのは嫌なんだろうから、うん、まあ怖いというか、ね、まあ、別にまあしょうがないよね、俺らもねやれることやったし、でバスはちゃんと待ってくれてて、うん、本当はもう朝まで待つかって話したけどね。そうだね、もう国境で一泊かなとまで思った、うん、って言われたしね、一泊しかないと思うみたいな。もうね、やることはできないって言われて、うん、まあ無事バス、アルーシャのバスターミナルちょっと近くで泊まってそこで降りて、うん、よかった、ホテルまですぐ歩いて、うん、歩いて10分ぐらいだったね。まああんまりおすすめはしないけど、ちょっとタンザニアシリングも何もお金持ってなかったもんだから、うん、まあまだ行けるという判断で来たことも何度もあるので、本当ならボダボダかなんか乗ろうかなって感じだけど、まあ無事着いてよかったね。よかった、安心した、うん、おすすめできる、これこの国境は。まあどう、できればアライバルビザじゃない方がいいのかな、夜だったらね、どうなんだろう。うん、そうだね、取れるなら事前に取ることを外務省もおすすめしていた、うん、ただそれのなんか理由はなんかその時間がかかりますよってことだったけど、今回は全然その時間はかからない、その行列とかは全然なかったじゃん、うん、俺らしか外国人ないもん、ね、そうそうそう、時間はかからないけどやっぱりそういうこまごまとした抑制のことが ね、うん、起きるってことを考えると、まあアライバルじゃない方がかもね、事前に取った方がいいっていうのは分かった、うん、けど私たちはちょっとギリギリすぎたからね、はい、まあね、すいません。いえいえ、はい、まあ、そんな感じのバスの感想でございました。今日から約1ヶ月タンザニアはまあフラフラ、特に何するとか決まってないけどもしますので楽しみましょうってことで、まあ、昨日ゆっくり寝るだけで、ちょっと最近朝が全然、そうだね、ちょっと生活が崩れてきちゃってるから、せっかく頑張ってたのに、うん、またそこを戻したいなっていう感じでございます。以上、はい、以上、寝ましょう。お疲れ様でした。おやすみなさい。